こんにちは。日本学術書道会の田村喜山です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の言葉は、我何時に隠すことなしです。私は何も隠していない。この世界のすべてが真理の現れであり、何も隠されているものはないということ。それを正しく見る目、ありのままに監督する心を養うことの大切さを示します。宋の皇帝権が、毎道祖神を訪ねたとき、毎道が帝権に孔子の我何時に隠すことなしという語は禅の言葉ですが、お分かりですかと言うと、帝権はいいえと答えた。そこで毎道は帝権を山歩きに誘い、木製の木の下で、木製の香りが素晴らしいですね。そうですね、と答えた帝権に毎道は言った。我何時に隠すことなし。帝権はこの一言で、忽然と悟ったと言います。今から、我何時に隠すことなしを書いてみます。最後までご覧いただきありがとうございました。